大体波土って言われるのを言われる土で焼いて。なんで中が乾燥機なんでずっと作ってぐるーっと回って、最初に鉱石を砕いて作った異形材をこうちょっと軽く叩いて型から土が剥がれやすくします。全部の工程いろいろ見てもらうと分かるんですが、とりあえずめちゃくちゃ手間がかかる。で光の透過性が基本的に薄くして光を通して、他は光を通さないという目的には合ってる。はい、狙ったところだけ光を通す。で、あとはこのまま乾燥機の中で2周ほど回して、こう器が縮んで外せるようになったらこちらから。で、一周結構時間かかりますね。20分なんですよ。ここ全部型なんですか？全部型だ。全部種類、コテは200種類ある。ここだけでもなくて、他のメインがここで、あとはもう隙間に型差し込み。これも違う、これも全部種類がね。これはこれだけ、これはこれだけ。まあ500回ぐらい作ろうと思えば500回ぐらいで、普通は300回ぐらいでも買うかいな。ああ、そう徐々になんだ。減ってくんですよね、化学反応で。あ、なるほど。水分を吸って、吸うだけやなしにわずかに石膏も溶けて、理系剤の役目をする。普通はもうシャッカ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 溶けるんですけど、これもちょっと手間がかかるので、ここまでのところに秘密は映ってないんです。あ、映ってないんだ。へえ。普通の器だったらこうやってすぐ溶けるんですけど、やっぱり柄があるので、あ、抜けません。いけませんか。難しいですよね。はい、出た。
な感じで、その後乾燥させるのに歪まないようにこのトチと言われるものに乗せて円形を保ったまま縮んでいくようにしています。ここからまた縮むんですか？そうですね。どんどん水分が抜けていって板に並べて下で仕上げの作業をしているので、もう少し乾いてからそこで削ってもらう。あかり煎茶のはい。特徴を作る時の他のものとは違うっていう特性って、割れやすい割れやすいですね。切れ込みが入っちゃうので。薄いんですもんね。はい。薄いところで模様も何種類か同じ模様じゃなくていろんな種類が混ざってるので、部分的に力がパンク具合も違うので、そういうところとあとやっぱり切れやすいですね。こういう線のところとか。あとは時々この柄がやっぱ型に引っかかってめくれちゃったりとか、なのでロスは結構ありますね。普通のお皿作る1日に作れる量の何分の1ぐらいですか？何分の1は10分の1。五方釜の2人にしか作れないっていうことですよね、今は。1人だけこれでいけるんちゃうっていうのをこうひらめいたんで、それまではもう作れるのってできんっていう。まであかり煎茶は完成してなかった。それを高谷さんが見つけたので、こうやって抜けるように。今までもどうやっても抜けなくて、いろんな試行錯誤してこう抜けるようになりました。パキって割れちゃって。どれぐらい柔らかいかっていうと、こんな柔らかい。時間かかったんです。3年。3年。日本でたった一人作れるのが拓也さんっていうことですね。そうです。あかり煎茶を作れるのは僕だけです。すごい技術の持ち主で。こういう状態からすごいね。スッとやるけど、とても難しい。まだ土の乾燥が進んでない状態が、ここは分厚いので残ってるんですよ。乾燥しただけで。この辺もすごく薄く作ってるんですぐ乾いちゃうんで、たまにひびも入ってます。ねえ。釉薬かけの前。そうですね。撥水剤。だってさっきのおじさんに削ってもらうと、こういうへこみが。で、あと口のところも綺麗に作ってもらって、それを素焼きしてます。はい、ベースはシリコンですね。あかり煎茶の2種類ある中の、はい、シャープな方のものだけをやってるってことですよね。はい。これは透明な薬なので、そのまま白くなるんですね。生地の色が出て、どんどんこう沈殿していくので均等になるように混ぜて塗ります。
あ、すごい弾いてる。最後にでここで落とすという感じで、わかりやすい。こうやってやってやりよったけど。あ、ごめん。このやつ玉をこの部分の薬を取って並べる。そうあとは並べてやる。お父さんは何年されてるんですかね。60年。すごい。一番のやりがいって何なんですか。自分のアイディアが形になってそれが素敵って言われるのは一番いいですね。年がかりだ。3年がかり。ね、他のところはやっぱり製品にしなかったところもね、大半なんで、一緒に作った人たち、グループで。諦めなかった。諦めなかった。型から抜けんわってみないでやめちゃう。そうなるかな。だけどなんとか抜いてやろうとブラッシュアップって。でね、結局これが出来上がって、これ作ったのは、うちの奥さんの家が、お茶農園だから煎茶でやろうっていうのを思ったんで、そういうのがこう形になって、誰かに愛されるっていう。こういう時は60件ぐらいあったのが、まあ今何件あるの？ 8 件。8件。 8件ぐらい。あ、そうなんですね。もうでもまだどうにか一人で。色焼きを守っていかないとね。そう今まだやれると思うのでやっていけばな。世界に伝えたい思いみたいのありますか。日本人の手仕事をここにありっていうのを見てほしいですよね。普通にやってるように見えてるけど、俺の秘密の3年間があるからこれは抜けるんやぞっていう。そうですからね。日本人の手仕事ですよ。それを知ってほしい。それを手に取ってほしい。見てほしい。やっぱり和の必勝柄ですからね、全部。嫁の実家がお茶農園をしておりまして、木下農園の大台茶、伊勢茶とも言いますね。